いいですかね。気持ち悪いな、お前ほんまに。その帽子も全部そうだけど、全体的に。帽子関係ないじゃん。全体的にキモいな、お前ほんまに。ちょっと撮ってました。相談してました。まあ別に相談されんかったのそういう風にしようかなっては思っとったから、もう元から。まあそのきっかけはなかったけど、別にどういうきっかけにしようかなとは思ったけど、まあ何かをなし、なんかもっと盛り上がってからの方がいいかなとは思った。だから夏かなとは思ってたけど、そういう節目で夏かなとも思ったけど、最近ケンタッキー来た、まあ、さっきのが、まあ、動画撮っとったんやったら多分まあ視聴者の人にも、まあ、ある程度伝わったと思うんですけど、最近ちょっとね本当に僕たちの編集チームももちろんなんですけど、まあ、ロケマスとか、まあ、あと佐々木さんもちょっと最近ちょっと体調崩したりとか、まあ、前さんも、ね、体調崩したりとかあって、この新年入ってからで、それが結構頻繁に起こってきてて、編集チーム自体もちょっと体調崩しがちで、まあこれが働きすぎによるものなのか、まあ、そういう、まあ、コロナが今流行ってるからによるだろうのか、まあ、どっちもなのかもしれないんですけど、まあ、そういうのもあってちょっと動画のストックもほぼなくなってきてて、あと全然間に合ってない感はあるんですよ正直、うん、しても、ネクストのチャンネル見てる人は分かるんですけど、まあ、ちょっとできれば毎日投稿頑張りたいとは言ったんですけど、でそれで週2回ネクストの撮影入れようとしたんですけど、現実的に週2回ってすごいでかくて、まあ、俺ら全員お互い個人チャンネルやってる中で週2回集まる、特に俺が週2回出るっていうことがやっぱなんだかんだきついなっていうのはあって、メインやるっていうことを考えても、まあ、どこ撮ってもちょっとこれ無理なんじゃないかなっていうのは思ってきてたんで、このタイミングでちょっと動画の投稿する曜日とかをもう一度ちょっとね設定し直させてもらおうかなっていうふうに思います。ネクストの方はネクストの方のコメントとか、あとツイッターの方で、まあ、曜日言うんですけど、まあ、ここでも言っておきます一応。メインチャンネル、まあ、このチャンネルは月木を休みにします。まあ、週5投稿少ないんじゃないかっていう人もいるかもしれないですけど、もっと人気 YouTuber は週6出してるとか言われたら、まあ、確かになとは思うんですけど、まあ、ネクステもあるんで、で、ネクステって別に手抜いてやってるわけじゃないんで、ネクステ週4投稿する。それがメインチャンネル週6、週7に近いものだと思ってもらえたらなっていうふうに思いますね。手を抜いてやるわけじゃないんで。と、ネクステがさっき言ったように週4で、つい金日が休みです。だから実質メインとネクステ合わせたら毎日出ることになりますね。毎日出るし、合わせたら週9本出るんで、なかなかにすごい編集もちゃんとされたやつが9本出るってで、悪くはないんじゃないかなって思います。今までがちょっとやりすぎてたとこあったんで、ちょっとさすがに長い目で見た時に、まあ、ずっと続かないのは分かってたんで自分でも、今頑張ろうって思って限定的にやってた部分もあったんで、正直これに関してはだから、まあ、ちょっと地に足つけて現実的に継続していけるラインでこれぐらいかなって思いました。もしかしたらこれでもちょっと厳しいってなるかもしれないんで、その時はまた下方修正したりとかすると思います。逆に言えばもっとこれで余裕ができすぎたってなったらもうちょっと増やしたりとかもあるんですけど、基本的にとりあえずこれでやっていこうかなっていうふうに思います。でサブチャンネルはまあ毎日か普通に1本ぐらいは絶対出ます。で、僕たちの会社、まあ、これまああんま関係ないんですけど、僕たちの会社は基本土曜日休みにしようかなっていうふうに思ってます。ここはまあ臨機応変に休むとき休まないときと出てくると思うんで、それぞれがその日仕事したければ仕事するでしょうし、まあ別に個人での活動もできるんで、 TikTok 撮りたかったら TikTok 撮るでしょうし、そこはおのおの自分で考えながら、まあ別に本当に休みにしてもいいっていう一応候補として毎週土曜日、7年8年 YouTube やってきて、なんなら毎日さんとで言ったら10年やってきて、固定で曜日で休み決めたのは今回初めてです。なんかすごい休んじゃいけないかなっていう、なんかわかんないけどそういう感情が正直あって、なんなんでしょうね、休み慣れてないというか、休み取ってる自分が頑張ってないんじゃないかなって、そう思われちゃうんじゃないかなっていう気持ちが正直僕は強くて、実際正月もあんまり休まずになんだかんだ仕事したりとかしてて、でこれまでもそういう気持ちがあって結局休まずにほとんど来たんですけど、まあ、体調崩したりとかして休んだ時はあったけど、もう実際丸一日オフだみたいな感じで休みっていうのはあんまなくて来たんですけど、思い切ってちょっと変えてみようかなっていうふうに思います。まあ、さっき多分ねチラッと前さんの話の中で言ったと思うんですけど、まあ、一つのなんか悩みというかあれで喋ることがなくなっていくっていう、だから例えば昔の話ってなった時も、もう言ったら8年 YouTube やってるんで過去の話ってめっちゃしたわけですよ。でその武勇伝とかちょっと過去に面白かった話ってそんな無限にあるわけじゃないじゃないですか。だからこの話喋ったぞになっちゃうんですよね。っていうのは最近リアルに思ってて、特に最近で言ったらネクセとメインチャンネルとサブチャンネルもあるんで、でしかも生配信のもやるんで話す場所が増えたんで余計それ思ってて、俺って情報収集とかあんましないんで、自己啓発もになるとかもないし、もう本当に漫画読むぐらいだったわけですよ。漫画読むか過去の話持ってくるか、生きててなんか適当に拾ってくるかみたいな感じだったんですけど、ニュース見たりとか、それがすごい減ってて、漫画読む時間も減ってたし、でそれによって喋ること減っちゃってて、一本一本で喋るトークのクオリティが落ちてたのかなっていうのは思うんで、ちょっと一日休みを入れてみることでもしかしたらリフレッシュできて、なんか新しいなんか視野が広がって、普段の YouTube の動画にも厚みが出るのかなっていうふうには思うんで、そこはちょっとね自分でもワクワクしてるとこではありますね。まあ、そう言って全然変わんなかったら変わんなかったらあれなんですけど、まあ、ちょっとそこはほんま分かんないとこなんで、今後はちょっと話す場所を減らして、で何もしない日、 YouTuber 光るじゃない時っていうのを増やしてね、なんか変化できたらいいなって思います。まあそういうのはね、どういう変化があったのかとかは多分動画で話していくと思うんで、もしかしたら休んだ方がめちゃくちゃ良くなったっていう可能性もありますからね、そこにかけたいなとは思ってます。でもなんか長くやりたいっていう気持ちはメンバー全員、まあ、俺ももちろんそうで、
あって、長い間やってたら家族もできるでしょうし、子供だってできるかもしれんし、家族ができなくてもすごい好きな人ができて、彼女ができて、彼女との時間が欲しいっていうなっても全然おかしくないし、生きてる中でね、はたまた趣味ができて、この趣味にちょっと週1回時間を使いたいって思う人がいても全然違和感はないし、今から別にいきなりフィギュアスケート始めたいっていう人いてもおかしくないわけなんで、だからそういう時間も大切にしながら、でもそういう時間があるから普段のフリートークが弾んだりするっていう気もするんですよね。ずっと仕事してたら、ずっと一緒にいたら、もう話すことないんですよね。飯うまいなぐらいしか話せないんで。だから、いい意味でこれが変わるきっかけになったらなっていうふうに思ってます。もちろんね、YouTube の熱量がなくなったかっていうふうに捉える人もいるかもしれないんですけど、そう思われないように頑張りたいなと思うし、週1回休んでも前線でずっと居続けたいなっていうふうに思ってるんで、まあ、そこは自分次第だなと思います。